注意ください。11番線から16時17分発東京行きはやぶさ34号が発車します。次の停車駅は彦内です。ドアが閉まります。ご注意ください。11番線からはやぶさ34号が発車いたします。閉まるドアにご注意ください。11番線ホーム安全柵のドアが閉まります。ご注意ください。